皆様こんにちは、セリナです。今回は8月22日全国発売、公式オンラインブティックで先行発売中のシャネルレキャトルオンブルブトン209ブトンマドモアゼル219ブトンクチュール229ブトンステレール239ブトンバロックをご紹介していきます。こちらのチャンネルではメイクアップアーティストとメイク講師、そしてラピス認定16タイプパーソナルカラーコスメアドバイザーとアナリストの資格を持つ私がパーソナルカラーを交えた新作デパコスのレビューや似合うアイテムの幅をさらに広げるパーソナルカラーを使いこなすメイク提案をしていきます。発売前から SNS でかなり注目度が高かったシャネルの限定コレクションがいよいよ先行発売ということで、今回はパレット1色ずつのパーソナルカラーレビューと単色塗り、パレット全色を使ったメイクルックをご紹介していきます。もちろんご自身のパーソナルカラーがわからないという方にも参考にしていただけるように、明るめが得意、暗めが得意、くすみが得意、鮮やかが得意など、自分の得意な特徴に当てはめてカラーを選びやすいように解説していきますので、少しでもカラー選びのお役に立てたら嬉しいです。他にもパーソナルカラーを交えた新作デパコスのレビューはもちろん、ベースアイテムの比較動画などもアップしておりますので、気になった方はぜひチャンネル登録して動画もチェックしていただけたら嬉しいです。それでは早速始めていきます。シャネルレキャトルオンブルブトン209ブトンマドモアゼル219ブトンクチュール229ブトンステレール239ブトンバロック、アイシャドウパレットレキャトルオンブルとシャネルのボタンという2つのシンボルを融合した限定品レキャトルオンブルブトン、メゾンのデザインに見られるボタンからインスピレーションを得た4つのカラーハーモニーで目元をドレスアップ。それでは各パレット1色ずつのパーソナルカラーレビューと単色塗り、パレット全色を使ったメイクルックをご紹介していきます。209ブトンマドモアゼル、どこかいたずらっぽさを漂わせる明るくソフトな4色、生き生きとしたライトピンク、まろやかなピーチピンク、馴染みやすい上品なトープ、パールが輝くシアーなアイボリーベージュ。パレット1色ずつをパーソナルカラーに分けると、左上はブルベ夏におすすめ。明るく淡い青みピンク、微細なシルバーのパールが光ります。青み、淡さ、明るさが得意な方に使いやすいです。16タイプのパーソナルカラーに分けると、ライトサマーにおすすめ。右上はイエベ春におすすめ。明るい黄身ピーチにゴールドやシルバーの微細なラメがきらめきます。黄身、明るさが得意な方に使いやすいです。16タイプのパーソナルカラーに分けると、ライトスプリング、ブライトスプリングにおすすめ。左下は全タイプにおすすめ。明るいニュートラルブラウンのベースにシルバーの微細ラメがきらめきます。黄身、青み、どちらの要素もあり、発色の調整もしやすいので、パーソナルカラー問わず、ベーシックなブラウンカラーとして使いやすいです。右下はイエベ春、ブルベ夏におすすめ。明るく淡い黄身ベージュのベースに、ゴールド、ピンク、グリーンなどの微細なラメがきらめきます。角度によってピンクにも光るので、黄身、青み、どちらの要素も感じられます。イエローベース、ブルーベース問わず、明るい色が得意な方。イエベ春、ブルベ夏全般のラメアクセントにおすすめ。それではパレット1色ずつをまぶたの上に単色塗りしてみて、実際のカラーや質感をご紹介していきます。まずは左上のカラーです。軽くてさらりとした粉質なので、指塗りでも調整がしやすいです。何度かしっかり重ねていくとこんな感じで、淡いながらも発色も楽しめます。1色目単色塗りだとこんな感じです。パレット見たままの明るく淡いピンクがほんのり発色します。パールやラメのツヤは感じないふんわりしたソフトマット質感です。自然に目元に透明感をプラスしたい時に可愛いですね。続いて右上のカラーです。こちらも比較的淡めなカラーですが、先ほどご紹介した1色目よりもしっかりカラーが乗る感じはします。ただこちらも軽くてさらりとした粉質です。2色目単色塗りだとこんな感じです。
まぶたの上に乗せると中に入っている微細なパールのツヤ感がより際立って上品で艶やかな目元に仕上がります。このやりすぎ感のない上品なツヤ感がシャネルらしくて綺麗です。1色目と2色目それぞれ引きで見るとこんな感じです。続いて左下のカラーです。こちらはパレットで見ると深みのあるブラウン系ですが、まぶたの上に乗せると辛くてさらりとしている粉質と微細なツヤが乗っているのと、発色もかなりシアーなので、まぶた全体に塗っても使いやすいです。3色目短縮塗りだとこんな感じです。指で何度かしっかり塗り重ねても、このくらいシアーで柔らかい発色のブラウンなので、アイホール全体に塗って自然な陰影をつけたいときはもちろん、濃い締め色や強いコントラストのメイクが苦手という方にも使いやすいと思います。シルバーの微細なラメが自然に透明感をプラスしてくれて綺麗です。最後、右下のカラーです。こちらは今回のパレットの中でも特にパールやラメが感じられる艶やかな仕上がりです。4色目短縮塗りだとこんな感じです。まぶたの上に乗せるとベージュから角度によってピンクに光る感じがよりわかりやすいです。今回のパレットの中ではパールやラメが一番多いカラーですが、それでもこのくらい上品なのでシーン問わずに使いやすいアクセントカラーになりそうです。3色目と4色目それぞれ引きで見るとこんな感じです。では209のブトンマドモアゼル全色を使ったメイクをご紹介していきます。まず右上のカラーを指に取って上まぶたのアイホール全体にベースとしてのせていきます。今回は黄身ピーチのツヤカラーをメインに使っていきたいと思います。続いて左下のカラーを指に取って上まぶたの目尻3分の1に締め色としてのせていきます。締め色使いをしてもこんな感じでかなり艶やかで淡いニュアンスなので柔らかく陰影をつけたい時におすすめなカラーです。続いて左上のカラーを付属のチップに取って下まぶた全体に塗っていきます。チップで塗ってもこんな感じで明るさと淡さを保ってくれます。最後に右下のカラーを指に取って上まぶたの黒目の中心にのせていきます。上品なツヤ感をプラスしていきます。209ブトンマドモアゼル全色を使ったメイクが完成しました。4色とも明るく淡いニュアンスで微細なラメや自然なパールのツヤを楽しめるパレットだったので、全色を組み合わせてもこのくらいナチュラルで柔らかで優しげな目元に仕上がりました。ふんわりした可愛らしさの中に上品さを感じられるところがさすがシャネルです。アイシャドウの発色を調整するのが苦手という方にもとても使いやすいパレットだと思います。引きで見るとこんな感じです。209ブトンクチュール洗練されたタイムレスな4色。凛とした印象のパープルブラウン、穏やかで気品あるウォームベージュ、赤みがかったディープブラウン、魅惑的なメタリックモーブトープ。パレット1色ずつをパーソナルカラーに分けると、左上はイエベ秋、ブルベ冬におすすめ。ほんのり赤みを感じるブラウンにゴールドとレッドの微細ラメがきらめきます。黄身、青み、どちらの様子もあるので、イエローベース、ブルーベース問わず、深い色や強いコントラストが得意な方、イエベ秋、ブルベ冬全般におすすめです。右上はイエベ春、イエベ秋におすすめ。パールが艶めく、ほんのりピンクを感じる黄身ベージュ。黄身が得意な方、イエローベース全般のベーシックなベージュカラーとして使いやすいです。左上はブルベ冬におすすめ。ダークなパープルのベースにシルバーのラメがきらめきます。青み、深みが得意な方、ブルベ冬全般に使いやすいです。右下はブルベ冬におすすめ。ほんのりパープルを感じるブラウンにゴールド、パープル、ピンクのラメがきらめきます。青み、深みが得意な方、ブルベ冬全般に使いやすいです。では、パレット1色ずつを短縮塗りしていきたいと思います。まずは左上のカラーです。こちらは結構発色がしっかりしている赤みの強いブラウンです。先ほどご紹介した209のパレットよりも少しだけ粉質がしっとりしている感じがします。1色目短縮塗りだとこんな感じです。
まぶたの上に乗せると中に入っているレッドとゴールドの微細ラメがよりしっかり見えて素敵なアクセントになっています。目元に深みを出したい時やコントラストをしっかりつけたメイクに仕上げたい時に使いやすそうです。続いて右上のカラーです。こちらは軽くてさらりとした粉質です。また馴染みのいいベージュカラーがまぶたに乗ります。2色目短縮塗りだとこんな感じです。肌の色に近い黄身ベージュですが、何度かしっかり重ねていくとこんな感じで、自然な立体感もつけてくれます。自然な艶やかさなので、シーン問わずに使えるベーシックカラーとして大活躍してくれそうです。1色目と2色目、それぞれ着てみるとこんな感じです。続いて左下のカラーです。こちらもかなり深みがあってダークなカラーです。粉質もしっとりしています。3色目短縮塗りだとこんな感じです。かなりダークなパープルのベースにシルバーのラメがアクセントでキラリと輝きます。こちらも左上のカラーと同様、目元に深みやしっかりしたコントラストをつけたい時におすすめなカラーです。最後、右下のカラーです。こちらはパールのツヤと微細なラメ、どちらも楽しめます。粉質は比較的柔らかいですが、さらりとしているので塗りやすいです。4色目短縮塗りだとこんな感じです。パレットで見るイメージよりも少し深みはありますが、絶妙な透け感やたっぷりの微細ラメの効果でどこか軽やかさも残してくれる仕上がりです。上品で洗練された印象のベーシックメイクに仕上げたい時に使いやすそうです。3色目と4色目、それぞれ着てみるとこんな感じです。それでは219ブトンクチュール全色を使ったメイクをご紹介していきます。まず右下のカラーを指に取って上まぶたのアイホール全体にのせていきます。まずはダークなツヤカラーをベースに仕込んでいきます。続いて左上のカラーを指に取って上まぶたの目尻3分の1に締め色としてのせていきます。深みのある赤みブラウンで目元にメリハリをつけていきます。続いて左下のカラーを付属のチップに取って下まぶたのまつげの際にのせていきます。下まぶたにはダークなパープルで影をつけていきます。最後に右上のカラーを指に取って上まぶたの黒目の中心にのせていきます。明るいベージュカラーでハイライト効果を出していきます。219ブトンクチュール全色を使ったメイクが完成しました。黄身と青みどちらのブラウンもセットされているパレットだったので、今回は両方のニュアンスをバランスよく使ってメイクを仕上げてみました。目元にしっかりしたコントラストをつけたい時にとてもおすすめなパレットです。ベーシックですがどこか上品さや洗練さを感じられるブラウンですね。着てみるとこんな感じです。229ブトンステレール輝く星たちの魅力を映し出す高貴な4色。明るく軽やかなアッシュベージュ、繊細なライトゴールド、濃密なディープコッパー、輝くシルバーブルー。パレット1色ずつをパーソナルカラーに分けると、左上は全タイプにおすすめ。ほんのりくすんだベージュに微細なラメを感じます。肌の色に近いので、パーソナルカラー問わず、まぶたを整えるベースとして使いやすいです。右上はイエベ春におすすめ。透け感のあるベースにイエロー、ゴールドのラメがぎっしり詰まったラメカラー。黄身、明るさが得意な方、イエベ春全般のラメアクセントに使いやすいです。左下はイエベ秋、イエベ春におすすめ。ほんのりくすみを感じる落ち着いたオレンジベージュにゴールドやピンクのラメがきらめきます。黄身が得意な方、イエローベース全般のベーシックカラーとして使いやすいです。右下はブルベ冬におすすめ。グレーのベースにシルバー、パープル、ブルーの微細ラメがたっぷり輝きます。青み、深みが得意な方、ブルベ冬全般に使いやすいです。では、1色ずつまぶたの上に短縮塗りしていきたいと思います。まずは左上のカラーです。こちらは発色も淡く、カラー自体も馴染みがいいので、まぶたを整えるベースに使いやすいです。1色目、まぶたの上に乗せるとこんな感じです。指でなんとかしっかり塗り重ねてもこのくらいナチュラルな仕上がりです。
ほんのりくすみ感のあるベージュカラーで、まぶたを自然に整えたい時におすすめです。続いて右上のカラーです。まぶたの上にのせるとよりベースの透け感がわかりやすいのと、ラメはたっぷりですが、とても上品ですね。2色目、暖色塗りだとこんな感じです。透け感のあるベースにイエローとゴールドのラメがぎっしり詰まっています。華やかですが、どこか落ち着き感があって子供っぽくなりすぎないところが絶妙です。1色目と2色目、それぞれ着てみるとこんな感じです。続いて左下のカラーです。こちらは少ししっとりとしていて、まぶたに艶やかさが乗るような質感です。パールとラメが綺麗です。3色目、暖色塗りだとこんな感じです。手元で見た時はもう少し鮮やかなオレンジ系に感じましたが、まぶたの上にのせると程よいくすみ感と柔らかさがあって、とても上品なオレンジベージュに発色しました。中に入っているゴールドとピンクのラメが角度によって光って、可愛らしさも演出してくれます。最後、右下のカラーです。こちらも比較的しっとりしているボナー質ですね。4色目、暖色塗りだとこんな感じです。程よい深みがあって、クールで涼しげな目元に仕上げたい時に使いやすそうです。まぶたの上にのせると微細な多色ラメはあまり目立ちませんが、角度によってパープルのラメが効いている効果で強くなりすぎずに上品さを保ってくれています。3色目と4色目、それぞれ着てみるとこんな感じです。では、229ブトンステレール、全色を使ったメイクをご紹介していきます。まず、左下のカラーを指にとって、上まぶたのアイホール全体にのせていきます。絶妙な落ち着き感のオレンジベージュがとても可愛かったので、今回はこちらをメインに使っていきたいと思います。続いて右下のカラーを指にとって、上まぶたの目尻3分の1にのせていきます。深みがあるカラーですが、ツヤがしっかり効いているので、締め色に使うと暗く進みすぎなくてちょうどいいです。続いて左上のカラーを付属のチップにとって、下まぶた全体にのせていきます。上まぶたはカラーを使って華やかに仕上げているので、下まぶたはベーシックなカラーでまとめていきます。最後に右上のカラーを指にとって、上まぶたの黒目の中心にのせていきます。グラデーションの上に重ねると上品なツヤ感が際立ちますね。229ブトンステレール、全色を使ったメイクが完成しました。オレンジやイエローの暖色系に深みのあるシルバーがセットされているので、一見難しそうなパレットに感じますが、全体的にツヤやラメが効いているのと、華やかですが絶妙に落ち着いたニュアンスがあるので、全色を使ってメイクしても派手になりすぎずに上品なカラーメイクを楽しむことができます。最後に重ねた右上のイエローラメはアクセントに使うとツヤの立体感をより楽しめます。着てみるとこんな感じです。239ブトンバロック、繊細でありながら深みのある4色、きらめくマゼンタパープル、ほのかにオレンジがかったゴールド、柔らかで艶やかなサテンピンク、コッパーレッド。パレット1色ずつをパーソナルカラーに分けると、左上はブルベ冬におすすめ。青みの強いパープルのベースにシルバー、ブルー、パープルの大粒ラメがきらめきます。青み、濁りのないクリアな色が得意な方に使いやすいです。16タイプのパーソナルカラーに分けると、クリアウィンター、クールウィンターにおすすめ。右上はイエベ春におすすめ。明るいイエローのベースに同系色のラメがぎっしり詰まったラメカラー。黄身、明るさが得意な方、イエベ春全般に使いやすいです。左下はイエベ春、ブルベ夏におすすめ。黄身にも青みにも寄りすぎないニュートラルな明るいピンクにシルバーやゴールドのパールと微細ラメが艶めきます。黄身、青み、どちらの要素もあるので、イエローベース、ブルーベース問わず、明るい色が得意な方に使いやすいです。16タイプのパーソナルカラーに分けると、ライトスプリング、ライトサマー、ブライトスプリング、ブライトサマーにおすすめ。右下はイエベ秋におすすめ。落ち着いた黄身レッドにゴールドとピンクのラメがきらめきます。黄身、鮮やかさが得意な方に使いやすいです。16タイプのパーソナルカラーに分けると、ストロングオータムにおすすめ。では、パレット1色ずつを暖色塗りしていきます。まずは左上のカラーです。
ちらはパレット上で見るとかなりダークなパープルに感じますが、まぶたの上に乗せるとこんな感じで、透け感もありクリアで大粒のラメも輝くので、透明感あふれる可愛らしい印象に仕上がります。1色目単色塗りだとこんな感じです。指で何度かしっかり塗り重ねてもベースのパープルはこのくらい透け感があるので、強い印象にならずに青みパープルを楽しめます。今回発売されている4つのパレットの中でも一番大粒のラメが入っているので、クリアでキラキラとした華やかな印象に仕上がります。まぶたの上に乗せるとシルバーとブルーのラメがより際立って綺麗ですね。続いて右上のカラーです。こちらは少ししっとりしている粉質です。2色目単色塗りだとこんな感じです。少ししっとりした粉質で柔らかい繊細なツヤ質感に仕上がります。先ほどご紹介した229のパレットの右上のイエローよりもさらに黄身が柔らかくてふんわりした印象に仕上がります。1色目と2色目、それぞれ引きで見るとこんな感じです。続いて左下のカラーです。こちらも少ししっとりしているタイプですね。パールのツヤが全体に効いてツヤツヤに仕上がります。3色目、単色塗りだとこんな感じです。微細なパールとラメがたっぷり含まれているので、濡れたようなツヤツヤな目元に仕上がります。明るく淡いカラーですが、重ねていくと繊細なカラーのニュアンスもしっかり見えてきます。最後、右下のカラーです。こちらはしっかりカラーが乗ってくれますね。4色目、単色塗りだとこんな感じです。比較的柔らかいニュアンスのカラーが揃っている今回のパレットの中では、しっかりカラーが楽しめて、自然に目元に深みを与えてくれるようなコッパーレードです。まぶたの上に乗せると中に入っている微細なピンクのラメがアクセントで効いて、じゅわっとした質感を演出してくれます。3色目と4色目、それぞれ着てみるとこんな感じです。それでは239ブトンバロック、全色を使ったメイクをご紹介していきます。まず右上のカラーを指に取って、上まぶたのアイホール全体にのせていきます。今回は柔らかいイエローをベースに使ってみたいと思います。続いて右下のカラーを指に取って、上まぶたの目尻3分の1に締め色としてのせていきます。このカラーの絶妙な落ち着き感がとても可愛かったので、しっかり発色させていきます。続いて左下のカラーを付属のチップに取って、下まぶた全体にのせていきます。パールと微細なラメたっぷりなので、下まぶたに使うのも可愛いです。最後に左上のカラーを指に取って、上まぶたの黒目の中心にのせていきます。アクセントカラーに使うと、大粒のラメの華やかさを出していきます。234ブトンバロック、全色を使ったメイクが完成しました。パープル、イエロー、ピンク、コッパーとメインで使えるようなカラーが4色揃ったパレットですが、組み合わせても絶妙な落ち着き感があるのと、パールやラメがしっかり効いているからか、こちらもやりすぎ感のない大人っぽいカラーメイクを楽しめるパレットでした。繊細なツヤ感やラメをしっかり楽しみたいという方に特におすすめなパレットです。切り見るとこんな感じです。はい。ではこんな感じで先行発売中のシャネルデキャトルオンブルブトン全4色をご紹介していきました。今回のコレクションは華やかなデザインとは正反対に、どのパレットも繊細で上品なカラーが揃っていて、見た目よりもとても使いやすいところがすごくいいなと感じました。すべて数量限定色となっておりますので、気になった方はぜひお早めにチェックしてみてください。メイクについてのご質問やこんな動画が見たいなどございましたら、お気軽にコメントやチャンネル登録していただけると嬉しいです。それでは最後までありがとうございました。